どうも皆さんこんにちは、チャックバスです。皆さんお久しぶりでございます。私はですね、今もうニューヨークから、まあアメリカニューヨークからね、帰国しておりまして、今ね自主隔離期間中ということで、まあ今ねニューヨークの滞在記をね動画を皆さんにねお届けしておりまして、まあ基本的にですね、この今までね解説動画とかねいろいろ出してきましたけども、まあこういった解説動画っていうのを、まあニューヨークの滞在期ね終わるまで、まあ出すのはねちょっと控えようかなっていうふうに思ってたんですけども、本日ですね12月の15日ね、日付変わってちょっとしたぐらいにですね、ヒルトンホテルからですね新しい発表がありまして、これがですねちょっとね残念な内容だったので急遽ですね動画ね作らせていただいております。でこの内容なんですけども、現在ですねアメリカ国内のヒルトンホテルでは、ヒルトンホテルのねステータスのゴールドダイヤモンドにね付帯している朝食特典ってありますよね。まあこちらはですね、現在アメリカ国内ではですね、フード&ビバレッジクレジットっていうねホテルクレジットに切り替わってるんですよね。でこちらはですね2021年の7月ぐらいからね始まって、当初ですね2021年以内だから、まあ今月ね12月なんで、今月の12月31日で、まあ、こちらね終わるということで、まあ来年から2022年からですねアメリカ国内もゴールドダイヤモンドに付帯するこの朝食特典っていうのを、まあ、復活させるっていう話だったんですけども、まあこれがですねなんと2022年もね延長っていうことがですね発表されまして、またねちょっと細かい部分でもですね追加の情報が入りましたので、本日はねこちらの解説をねしていきたいなというふうに思います。でこちらに関してはですね、あくまでアメリカ国内のヒルトンホテルということで、日本国内のねヒルトンホテルには適用にされておりません。ですけども、まあ、2021年7月からですねこちら始まって2021年12月31日で終わるっていう話だったわけなんですけども、結局ね2022年も延長になったっていうふうになりますんで、まあもしかしたらですね今後ね日本にね投入みたいなのも、まあ話としてはですねゼロではないかなというふうに思いますので、一つのね情報として覚えておいていただきたいのと、今後ですね2022年になってアメリカのねハワイとか、まあ、ニューヨークロスとかねアメリカ国内いろいろありますけども、今後ね利用予定の方はですねこちらステータスを持っていてもですね朝食っていうのは無料でね利用することができませんので、この点はね覚えておいていただきたいなというふうに思うんですよね。で先日ですね私もアメリカニューヨークでヒルトン系のねホテル宿泊させていただきましたけども、こちらね情報通りですね朝食特典は利用することができなくて、このフード&ビバレッジクレジットっていうねものに切り替わっておりました。で今回ね発表された内容なんですけども、まず一つ目がですねこの2021年までのこのフード&ビバレッジ対応なんですけども、まあこちらがね2022年いっぱいですね延長されたということで、まあ約ね1年間このねフード&ビバレッジクレジットっていうね特典が延長されるっていった形になるんですよね。でこの内容のね詳しい部分に関してはですね、結構ね私の動画で何回かね出しておりますので、概要欄がねこっちかこっちか見れるようにねしておきますので、そちらからねご覧いただければなと思います。で2つ目なんですけども、今現在ですねこのフード&ビバレッジクレジットっていうのは、まあ、朝食のね代わりにホテルクレジットをあげますんでそれを使ってくださいみたいな、まあ、それの使った額を充当してねルームサービスなどを使ってそれをね充当するっていった形になっておりまして、このフード&ビバレッジクレジットの額なんですけども、こういった形でですねホテルブランドによってこのもらえるクレジットっていうね額が違うんですよね。まあウォルドーフ・アストリア、LXR、コンラッドであれば1人に対して25ドル、こちら1日にですねもらえるっていった形になります。ですのでこれ2人で1泊すると、まあ、50ドルっていった形になりまして、まあこれがね1泊2人で50ドルっていう風になりますんで、まあこれでね2泊されたら100ドルっていった形で、こちらね1日単位でねもらえるっていった形になるんですよね。でこのね2番目のヒルトン、シグニア、ヒルトン、ダブルツリー、キュリオ、タペストリー、キャノピー、モットっていうね、まあ日本にはね結構まだ進出してないねホテルブランドがヒルトンホテルでねあるわけなんですけども、このね真ん中のホテルブランドはですね今15ドル
で2人だと30ドルっていう風にね出てると思うんですけども、下の方にですね18ドル36ドルってね書いてあると思うんですけども、こちらですね2022年の2月からですねこの額がねこの下の部分にね切り替わるっていう風になりますんで、まあヒルトンとかねシグニアヒルトンダブルツリーであればですね、2022年の2月以降はですね1泊1人ね18ドルが、まあ、もらえるっていった形になるんですよね。で2人であればですね1泊36ドルねもらえるっていった形になります。これがですね2022年の2月からね開始になるっていう風になりますんで、まあ3ドルっていうね微々たる差ではあるわけなんですけども、まあもらえる額はね増えるっていう風になりますんで、まあここはねいいのかなっていう風に思うんですけども、まあこちら全体的に見ていただいてもですね、まあホテルのインルームでこちらね紹介していただくっていう風になるわけなんですけども、でですね実際にね私ニューヨークでこのフード&ビバレッジクレジットね利用してきたんですけども、まあこの利用した感想としてはですね、本当にまあホテルの食事って高いじゃないですか基本的に。ですのでウォルドーフアストリア LXR コンラだったら25ドル、まあヒルトンだったら15ドルということで、まああの額はね低い少ないですよね。まあ朝食ホテルの朝食ってやっぱり普通にね利用させていただこうと思うと、まあそのホテルの地域にもよると思うんですけども、まあ仮にこれがねニューヨークとかハワイとか物価の高い地域でね利用しようと思ったら、まあ25ドルでねお腹いっぱい朝食、まああのある程度ね数多くの種類の朝食をねいただくっていうのはまあまあ厳しいんですよね。でニューヨークでもですね、まあ利用させていただいたんですけども、本当にね限られたものはね利用することができる程度というふうになりますんで、まあ基本的にはですねあの朝食の足しにしていただくっていった形になっておりまして、まあいろいろね注文していただいて、その中のね一部をこのフード&ビバレッジクレジットをね、まあ、充当させるっていうふうになっておりまして、まあ感想としてはですね非常に使いづらいですね。またあの利用できる先なんですけども、基本的にはインルームダイニング、あとねホテルにあるレストラン、まあこの2択っていうところで利用していただく感じなんですよね。であのミニバーとかあるじゃないですか、フード&ビバレッジクレジットなんで、まあ食べ物と飲み物のクレジットなんですけども、これねミニバーには使えないんですよ。ですので、まあ、インルームのメニューっていった形になっておりますんで、まあこの点もねミニバーにねフード&ビバレッジクレジットあるから、まあ、ミニバーからね、まあ、お酒取って飲もうみたいなね、まあ、そういったのもですね利用することができないんですよね。もちろんねドリンクメニューっていうインルームのメニューがあるんですけども、こちらから頼めば OK なんですけども、ホテルのミニバーってあの冷蔵庫とかについてないじゃないですか、ああいうのはね利用することができないっていった形になってるんですよね。ですんで、まあ利用先っていうのもですね、結構ね、気をつけてね、利用しなきゃいけないっていう風になっておりますんで、まあこちらはですね、まあアメリカ国内にはなりますけども、今後ね、行かれる方はですね、ぜひね、覚えておいていただきたいなっていう風に思うんですよね。ということで今回ですねヒルトンホテルの、ゴールドダイヤモンドに付帯している朝食特典ですね、こちらがフード&ビバレッジクレジットでね今アメリカ国内でね提供されているわけなんですけども、この対応がですね2022年いっぱいまでね延長っていうのが発表されましたので解説ねさせていただいたわけなんですけども、まあヒルトンホテルですね赤字なんですよね、このパンデミックで。まあ知ってる方ねいらっしゃるかどうかわかんないんですけども、マリオットって黒字なんですよ。ですけどもヒルトンって赤字なんですよね。ですんでまあコスト削減のね一つでこちらになってると思うんですけども、まあね今だいぶね戻ってきたっていうところで、今ねまたオミクロン株っていうねまた新しいのがね、増えてきて、結構ねまたパンデミックがね再来するかもしれないみたいなね、そういった話になっておりますので、まあ、このねフード&ビバレッジクレジットね今後どうなるかっていうのは、今現在はアメリカ国内だけなんですけども、これがね日本到来みたいなねそういった話もですねゼロではないかなっていうふうに思うのと、今アメリカ国内ねこのフード&ビバレッジクレジット対応になっておりますけども、これねもしかしたら永続もうずっとこういった特典に切り替わっていくかもしれないですよね。まあこればっかりはね今後の状況によってね変わってくるかなと思うんですけども、まあ本当にねこちら7月ぐらいに確か始まったんですよね今年ので、12月31日までっていう話だったので、まあ、最初この話を聞いた時にですねもう結構早々に公式サイトとかも切り替わってて、まあ、一応12月31日アメリカのみみたいな、
まあ、そういった記載になってたんですけども、まあ、公式サイトまでね大々的に変更になっているので、まあ、もしかしたらですねこれもう多分来年も延長されるんじゃないかなっていうふうにねちょっと私は思ってたら、まあ、こういった話でね、まあ、延長の発表が出ましたので、まあしばらくはねこの対応がね続くんじゃないかなっていうふうに思うんですよね。まあホテルの朝食をね無料にするっていうのとこのホテルクレジットを付与していくんだったら絶対コスト的にはねこっちの方が安いと思うんですよね。だってヒルトンホテル宿泊して1泊18ドルしかもらえないですからね。まあこれ2022年の2月以降ですけども、18ドルってことは日本円にしてまあ2000円ぐらい、まあこれがね2000円でまあそこら辺のハンバーガーショップで使えるとか、まあ、そういった話だったらまた話変わってきますけど、ホテルの食事ってやっぱ高いんで、まあ、それでじゃあ賄えるかってねレストランとかでね、まあ、絶対できないと思いますんで、ですねそうなるとねやっぱりこっちの方がねコストは絶対かかんないと思うんですよね。ちょっとね今後ねまた最新情報が出ましたらですね私の方でね動画作りたいなっていうふうに思っておりますので、今のところねアメリカ国内のみということで、まあ、2022年中ですねアメリカね、まあ、ハワイとかロス、ニューヨークとか、まあ、そういった場所ですね行かれる方はですねヒルトンホテルのゴールドダイヤモンドに伝えしている朝食特典っていうのはねフード&ビバレッジクレジットに切り替わっておりますんでね、この点はね覚えておいていただければなと思います。ということで今回の動画はねこんな感じで終わりたいなと思います。この動画が役に立った方はいいねチャンネル登録ぜひお願いいたします。私ブログ、ツイッターもやっておりますのでフォローチェックしてあげるととても嬉しいです。私のチャンネルですねこういった ANA マイル、JAL マイル、お得情報、グリッドカード、マイルットボム、ホテル、ヒルトンホテルもついてね発信させていただいておりますのでチャンネル登録してない方はですねぜひチャンネル登録してあげるととても嬉しいです。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。